はい、今回はね、ついに初の復活キャラ全開覚醒かな、セルちゃん使っていこうと思います。いや、これ当時ね、めちゃくちゃ使った人多いんじゃないかな。本当にもうぶっ壊れでしたね、こいつ。うん、そんな思い入れのあるこのねセルなんですけど、フル覚醒させてきたんで性能見ていこうと思います。いや、ちょっと初見なんで楽しみですね。アーツは射撃2枚か。打撃射撃で、射撃に必殺コストダウンついてて、変身前の必殺が遠距離系で、特大ダメージ、火ダメマイナス 50% と、圧2枚破棄。もう昔すぎて元の性能全然覚えてないけど。で、特殊で必殺1回ドロー。これは昔あったね。で、気力回復4ダメアップ、気力回復速度 50% 消去負荷。で、メインで特殊持ってきて、射撃4ダメが 40% 30カウントと、敵全体に火ダメ 20% デバフ。これ60カウントもあったっけ？もう古すぎて覚えてないわ。で、前回は赤かつ腎臓ですね。まあ、これはかなりありがたい。スーパージュナルにさらに乗せれるようになりましたね。とんでもない。で、まあ、復活を持ってると。初の復活キャラですからね、この子。で、アーツもらうたびに待機短縮持ってて、控えにいるときに敵の究極覚醒、ライジングの発動時、待機4短縮と威力ダウン 30%、10カウント。いや、これ強いね。しかもこれ、回数制限ないんだね。すごい。じゃあ、こいつ入れるだけで敵の、ね、究極の火力もね、下げることできるんで、かなり優秀ですよね。で、4ダメ 60%、火ダメ 30% カット、ドロ速1段階消去負荷、コストダウン。で、変身するまで4ダメ 30% さらにアップで、場に出たら気力30回復、4ダメ 50% アップ。4ダメも結構もらえてるね。で、カバーチェンジ回復 5% と、ドロ速ダウンいいね。うん。で、敵がバニシングステップすると、圧破棄と気力20減少。と、射撃ヒット時射撃を1回、強くないこれ。で、必殺4ダメが 10% アップ。で、さらに生存してるバトルメンバーの人数に応じて、まあ、多ければ多いほど射撃の4ダメが上がるって感じ。復活前でこれか。で、復活後見ていきましょうか。結構変わるんでね。必殺が突進系になりまして、特大で、4ダメ 20% と、ヒマイナス 50% と、圧2枚破棄。で、特殊圧がこれ遠距離系になりまして、圧3枚までドロー。マジで？こんなんなかったよね。覚醒前。で、4ダメ 20% と、行動不能。と、衝撃属性の火ダメ 15% アップ。ま、これもね、刺さるパーティーにはめっちゃ強いんでね。で、メインで必殺ドロー、体力 15% 回復、気力50回復、射撃止め 30%。ま、ここはちょっとね、あんま変わってなさそうですね。ま、でも永続だったんだ、これ。で、はい。4ダメ60、火ダメ 30% カット。お、変身時20カウントだけ消去負荷なんだ。で、射撃コストダウン。で、まあ、光にいるときに、究極覚醒、ライジング発動時の待機短縮と威力ダウンは復活後持ってて、バインデルだけでね、そう、射撃ドローできますね。変身前が、射撃ヒット時に射撃ドローを持ってましたけど。で、気力30回復、必殺矢ダメ 50% アップ、なんと特化無効5カウント、やばくない？変身後出るだけで特化無効。おい、マジで弾いた、なんやったん、あいつ。なんであいつ最新のリミテッドなのにさ、持ってないの、特化無効。簡単につけれないの。通常覚醒のキャラクターたちがもう簡単に特化無効を習得してってます。で、カバチェンジ体力 10% 回復、打撃風、強くない？まあ、3カウント2回。で、ドロ速ダウン。で、敵の攻撃終了後 30% 回復。敵が、自身がバニシングステップすると圧ドローと気力減少。と、復活時または場に出た時に、戦闘不能なバトルメンバーの人数に応じて、気力回復だったり、火ダメ振り無効とかも発動するのか。で、ラスワンだと、ドロ速もつくのか。まあ、射撃ドローの、ヒット時のやつは変身前だけって感じかな。いや、変身後さ、バインデルだけで特化文庫やばない？普通にめちゃめちゃ強いんだけど。ということで、まあ、再生パーティーでとりあえず使っていきます。腎臓はちょっと後日、動画で使いたいんで。はい。で、まあ、朝の動画紹介した、あえて降参する方式を使うことによって全開枠も入れれるんで、まあ、今後はこの形式で動画撮っていこうかなと思います。ということで、やっていきましょう。このシステムを使うことによって、今まで通りの動画的な感じで、皆さんにお見せすることできると思うんで。おい、勘弁してくれ、マジで。そのまま行っちゃおうかなー。キモいことすんじゃねえよ。67。あ、マジで偉いじゃん。何してんのかな。湯逃げまで頑張ってほしいな。紫のセミちゃんが強いな。赤のセミちゃん活躍できんとボツなっちゃうな、この試合。
わ、こいつ気絶ついとるな、めんど。気絶打てますよっていう準備しとるやん。気力足りんか。羽？気力足りんやん！くそ！何してんだお前。もうセミちゃんが敵のこと殺しまくっとるこいつ。殺意やばい。今日のセミちゃん。うわぁ、懐かしいこの特殊。はい、オッケー。回避圧いただきます。え、強い。意外と削っとる。すごいすごいすごい。出してくるんだ。1-3-1。入れ込みですよね。刺激で入れ込んでんの。はい、さよなら。まあ、必殺打ったから読まれないでしょう。いいね、赤のセミちゃん、なんか、本当に。てか、最近、今年の通常覚醒、みんな強いんだよね。てか、今年の通常覚醒、赤ばっかじゃない、なんか。気のせいかな。え、バンザイと、スーパーイシロンとセミちゃん、え、他来たっけ？なんだ、この赤推しは。めっちゃ赤属性なんだけど、今年の覚醒系。え、てか、復活したいんだけど、復活したいんでも突っ込みますわ。おれ。おい、復活させてくれ。俺のこと復活させてくれ。俺のこと復活させてくれ。見せてあげるよ。最近の人は知らないでしょ、こいつの復活のかっこよさ。いや、復活は可愛いわ、これ。可愛い。うい。逃げ込みです？あ。あ、いいよいいよいいよ。頑張ってくれ、もっと。ソラ、頑張れ、頑張れ。うわ、アイコンマジでかっこよくない？この、復活セル。うわ、久し、これ本当に当時やってた人相当感動すると思う、これ。テンタクルとかもうめっちゃ勃起してんじゃない今。耐えるでしょ。いや、俺絶対この赤のセルでとどめさせたいわ。必殺がバカかっこいいんだよね。とりあえず適当にバニ使わせていくよ。うわ、状態上向こうついてなければ特殊がマジでかっこいいんだよね、こいつ。でもこれ緩急つけて中距離いきますわ。緩急つけて中距離や。遠距離いきまーす。もうまくれないよ、君。いいよ、もう好きにしてくれ。お前絶対まくれんて、お前。頑張れ頑張れとは言ったものの。さあ、こっちでとどめさせたいよ。うい。いけるかお前。いや、いける、絶対いける。これ回復あってもいける。弱ま、射撃タイプだからね。遠距離系と相性悪いから。だけども。待って、お前、まだ踏ん張りあったんだ。ごめん、気づかんかった。舐めプしとった、ごめん。ごめん、ごめん、わかった。ごめんなさい、ごめんなさい。ごめんなさい。もうさっさ場に使わせます。じゃあ、でもこれで必殺でとどめさすチャンス生まれたわ。もう一回。おい、あー、死んじゃった。さあ、よろしくお、この俺と戦うつもりなの。はい、お願いします。じゃあ撃つよ。こいつに捕まったら終わりなんだよね。面切っとこうか。リバフかけて。いやー、まあまあまあ、でも朝日入れてるから、そんな繋がんないんじゃないの？そんな繋がらないんじゃないのと言ったものの、もう一回出すか。
いや、繋がるか。あー、よかったよかった。待て。とりあえず必殺かます。でも、不利だからさすがに。そんなよな。オッケー。ま、行くか、こっち。いや、マジでしんどすぎる、そのキャラ。すんごい手札が。操作いい。跳ねるんや。怖っ。さあ取れたけど、ちょっとバンドゥーがきつすぎる。バンドゥーが、さっさ打った方がいいかな、これ。どうしよっかね。打とう。青帰ってこんしね。さあ、しかも結構火力出せると思うよ、この子。ヨダメはね、なかなか持ってるんで。もういて、もう本当に。お前らライオンだけや。何してんの、お前本当に。そのパーティーにライオンされたらもう勝てませんよ。何してんの、お前マジで。もう一枚。いや、必殺、まあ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 。いや、キルは怖すぎる、こいつ。お前、やばすぎ、マジで動き。しかも、身勝手で跳ねるって、お前。どうなっとんや、脳みそ。見してくれ、お前、脳みそ。なんか、ゲトみたいにパッカー開いてさ、賢者みたいに見してくれ。化け物だから、お前、やってること。反転見ようか、とりあえず。よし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 。これで3回目だよね。でもよし、ナイス特殊。いや、赤のセミで使いて、特殊クソかっこいいんだよね。ユージか、もうそういう馬振りって。お前ガイなんだから、変えてきたら変えるよ。なんかさ、俺の悪い予感がするんだけど、これでなぜか俺だけ2周目たまらずに敵に2周目打たれるっていう、俺の悪い予感が的中しないことを祈ります。ケアしてる、お前してないね。さあ強いよ。で、特化文庫ついてるからね、こいつ。ハジタと違って、で、絶対やってくるんで外します。ナイス、セミー偉すぎ、お前。あー、もう分かった。もう最強だろ、お前が、このゲーム。もう落としてくれ。使わしたけど意味なかったかな、これ。よくなかった説あるな。別に使わんせんくてよかったな、これ。ミスター、ちょちょちょ、よう言ったな、お前。まあまあ、湯逃げ使うか。ちょちょちょ、ステロ出て。大事には買い返し。メイン切るよ。オッケー、でかいぞ。舐めすぎや。強っ。え、左振り向こうありだよね、今相手。
射撃撃ってくれ。オッケー、ナイス。マジでクソゼミ最高すぎ。ナイス。お前舐めすぎマジで。本当に。はい、お願いします。おーおーおー、元気いっぱいですね。初手から砲を送るんですね。うん。ち出してみる。いやー、ユニゲたまらんかな。外すか。いやー、ヒヨミのプロか。まあ、しゃあない。じゃねば一回出すか。痛い。ちょ待って、ゴジフォックスときついわ。今気づいたけど。中距離来そうじゃない？少しを楽しませてくれ。3距離来い、オッケー。おい、バカか、お前ら。本当に。うん。押せ切っちゃうよ。これで終わりだ。射撃もう一枚引か。お、いいね。これ予約で剥ぎたい。オッケー。うん、どうしよっかね、これ。全部封印なんだけど。何もできん、そんなんされたら。おじさん、書いてみて。そのままいっちゃうよ。わい、オッケー。気力回復偉い。ここまでか。オッケー、いいよ。気力回復速度上げててよかった。てか、弾全然ないんやけど。出してきますか。そうですか。ちょ、弾なんでこんなない？ちょ、勘弁してくんない？いいけど。何してんのお前。な暴走人大丈夫？大丈夫君。俺逃げるわ。オッケー、回避圧。俺逃げまーす。怖すぎや、お前。オッケー。